何見てんねん。何見てんねん。なんでね。それだけじゃなくて、なるほど。油をつけてかなんかチンコ、チンコ、チンコ。もんだってくれ。父張ってるやんと。父張ってるやんと。仕事で父張ってるやんと。もんだってくれ。たまにカードと言える。どうやな。今日は父やったけど、いつもは仕事してきてる。仕事中、高い寒いとこに入ると恥ずかしい。本当やろ、本当の話やろ、これ嘘つかんぞ。本当の話やろ。大げさでも何でもないぞ。それわざわざ呼ぶんや。高さん、高さん、仕事中や。あかんわ。自分で黙ってたら読まんけなあ、呼ぶんよ。我慢できん。トイレ行ってくるわ。壁にもたれて。どっちが本当、どっちがどっち。トシちゃん。まあ、本当に変なやつやろ。映るぞ。そばにいると映るぞ。映る。仕事中、父はった。こんなじゃあるまいしな。もんでもらえてください、ちょっと。もんだってくれよ。なるか父はるけしたことねえわな。覚えないよ、ほんな。Hello mga cute. Paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute, Road King TV. Huwag niyong kalimutan paki-like and subscribe. Yes. 杉で立ってる。調子になってる。なる。調子になる。髪型もいいですけど、服装、ファッション的な、テープという。だったら、女の子ない。I-like and subscribe mga cute.
Huwag kalimutan paki-like and subscribe sa ating munting channel mga kiyot.雨が降ったらあれねどこでトイレする男子だし、トイレ、誰がニューハーフ、誰がニューハーフ。気が向いたとこですね気が向いたとこで違う今日はどこ行くかなね今日ね違う行ったところがない。小林君に来てみや今度小林君に小林君これやでそうなんだ。知ってるメガネかけたもだから言わながよ小林君に小林君おはようってことだそれまたPaki-like and subscribe sa ating munting channel mga kiyot. Road King TV. でもどっちかというと女トイレ行くんちゃうね女性トイレニューハーフだって下着はみんな女も履いてるやんそうやろそうやろ見たことあるっけこの前デカパン履いたおかまって見たことないやろ見たことないよディーパックとかよ1個とかえ1個からもうみんなあれやんけ女のトイレお前撮影してるんかやらせてないやいや、それ家でやらせてなお前いやいや、どうすんのお前母ちゃんのベリー姿見て変態いやこいつ大丈夫か少ないやろ今日少ないのだってそんな出んのでもこれ春になったらやばい。春になったら俺体に変な国への体が入ってしまう。体
らの日結構羽乗るのが高い。ここから身が出てくる。種がたまるんや。なあ春になった時異変が起こるんや。やたらおおってメスいるの世の中で。まあ、家でさ、夜犬の遠吠え聞こえんけ、遠吠え。犬の遠吠え。犬がワオーって何で聞いたことない？あるある。あるやろ？こう言ってんよ。そうなんか、泣くの。あっちに置いた方が近いんちゃうの、あの人。今の人。ああ。朝赤を食べたけどな。で聞いたらあっちも近いんですよ。競輪場で降りても買い物するあれがないああ、そうそうそう。こういう会話してないね。ベトナムの。だから歯にしかない。あんまりないもん。なったけどちっちゃいやん。だからこっちの範囲と見たら品物が全然数が違う。こっちあるもん向こうないもん。全部楽やん。頭も風呂も入るともうなんとなく山自分近いけどいいからな。楽やん。元気か病気でちょっとキャベツの一つとかそれで借りるネギとかえらい違うもん。元気で98円で売ってるものをあっちで130サラダの盛り合わせなんても大根とちっちゃい大根と和風サラダみたいな混じってる。あれが120何歩かな。元気は98円。同じもんよ。で横になんか卵は俺あっちで買うけど鍵で。元気はちっちゃいやん。卵は元気余してたもん。鍵。